台風第10号は、すでに九州に上陸し、広い範囲で大雨となっています。国民への情報提供や、危険が予想される地域における事前避難の支援等に万全を期すとともに、警察、消防、自衛隊を中心に、災害即応体制を保持してください。台風の影響が長引くことが予想されますので、引き続き緊張感を持って、各種対応に当たっていただくようよろしくお願いをいたします。